今日はこれで失礼します。定時時刻を迎えた私は上司に一言声をかけて帰る支度をし始めた。まだみんな働いてるだろうが、いいよな、じいさんは。何も期待されてないからすぐ帰れるもんな。私はいつものように罵声を浴びたが、反応することなく会社を後にした。次の日、私が会社を辞めると伝えると、やっとかよ。早速社長に報告だ。今日は宴会だな。嬉しさのあまりスキップしながら部屋を出て行ったが、しばらくして社長と一緒に戻ってきた。社長はものすごく慌てた様子で言ったのだった。兄さん、なぜ辞めるの？兄さん？誰が？私の名前は健一。今年で65歳になるじいさんだ。高校を卒業してすぐに働き出した私は、会社一筋でいつの間にか勤続47年を迎えていた。私は両親と弟の健二の4人家族。私と弟は正反対の性格で、私は幼い頃から手先は器用なのだが、勉強となるとどうも苦手で、成績は中の下。外で友達と遊んだり工作が得意な少年だった。弟の健二はというと真面目で勤勉なため、家に帰っても自分の机とにらめっこしており、いつ見ても本を片手に持っている印象だった。両親はそんな私たちをそっと見守り、性格を強制されることもなく、本人のやりたいように育ててくれた。そのおかげもあってか、私と弟の健二は全く別の道を歩むことになった。私は高校を卒業してすぐに働きに出て、工場で若き職人として、健二は大学へ進んで経営学を学び、大きな会社に就職を決めていた。私は勉強は苦手だが、手を動かすのは得意。そんな私には職人が合っていた。初めは思うようにいかなくても、徐々に上達する感覚が好きだったのだ。ただ、人の上に立つというのは苦手で、部下ができてもうまく話せず、見て覚えろといった育て方をしていた。私が入社した工場は、当時は鉄製の部品を作る小さな町工場で、従業員も数えるほどしかいなかった。だが、業績は順調に伸びていき、気がつけば工場は大きくなり、従業員数も増えていった。私の仕事は変わらなかったが、周りの景色が目まぐるしく変化していくようだった。会社の成長はとどまることを知らず、徐々に地域に欠かせない企業へと成長していった。いつの間にか年下が出世して上司となり、IT 化が進んで何でもコンピューターで制御するようになった。それでも最後の仕上げと点検はどうしても人の手が必要なようで、私がその役目を担っていたのだ。社長が代替わりしてもその部分だけは変わらなかった。私はこの仕事に誇りを感じていたが、それをよく思わない人もいたようだ。特にそれが顕著だったのが、数年前に昇進した課長だ。自分が出世するには作業効率を上げる必要があると考えており、一日の生産量を増やすための人員配置をしていた。私の手作業になっている仕上げとチェックは非生産的な作業と判断され、私一人でやるように指示された。機械でもう出来上がっているものを少し触って何が変わるというんだ。そんなもの全部一人でできるよな。時間かけるなよ。課長はものづくりには全く興味がない様子で、この仕上げにどれほどの重要な役割があるかを分かってもらうことはできなかった。それだけではなく、私に対しての扱いもひどいものだった。歴だけ長いじいさんがちんたら仕事してるからできるものもできやしね。社長はなんでこんなじいさんを置いておくんだよ。私は課長の言葉に耳を貸さず、黙々と作業をし続けた。そんな課長の考え方は徐々に部署全体に広がっていき、それに伴って私の居場所もどんどんなくなっていったのだ。もっと効率上げれるんだけどな。なんせ最後の手間をかけたがる人がいるから LINE が進まねえんだよ。お言葉ですが課長、私たちの製品の品質を認めてくださるお客様にとって
最後の仕上げの作業というのは何よりも大切なんです。今までこの会社で何を見てきたんですか？私が我慢できずに言い返すと、それが逆鱗に触れてしまったようで、課長は怒りをあらわにした。何もできないくせに偉そうなことを言うなよ。ここに置いてもらえてるだけでもありがたいと思え。第一、そのお客様に製品が届かないと意味がねえだろうが、いつまでも手間ばかりかけやがって。次からロット増やすからな。一日で全部やって帰れよ。言えば言うほど自分の状況は悪くなる一方だった。部署内のほとんどの社員は課長に肩入れしているため、私のことを心配してくれる人は一人もいなかった。私はどんなに数が増えようと、一つ一つの磨き上げを怠ることなく、今まで通り丁寧に作業をこなしていた。その様子を見ていた課長は、自分の思い通りにいかない私に苛立ち、私を目の敵にして会うたびに罵声を浴びせるようになったのだ。歩く歴史かなんだか知らないけど、おかげで作ってるもんまでカビ臭くなってる気がする。またある時は、そうやって座って鉄触ってるだけで給料もらえるんだからいいよな。俺だったらもういい年なんだからやめてるところだ。などと課長の罵声は続いた。あまりにも言いたい放題の課長だったが、私はもう反論する元気もなくなっていた。ただ、先代が守ってきた製品の確かな品質は絶対に守り抜かないといけないという使命感だけで毎日乗り切っていたのだった。ある日、仕上げ前の製品が積まれたカゴが倒れて、床一面に広がってしまうということがあった。それをやったのは日頃から課長と仲のいい社員だった。その社員というのが私に直接罵声を浴びせることはないのだが、間接的な嫌がらせをたまにしてくる嫌味なやつだったのだ。そしてなんとその社員は製品を片付けるわけでもなく、そそくさと自分の持ち場に戻ってしまったのだ。仕方なく私は腰を上げて、一つ一つに傷がないかを確認しながらカゴに戻していった。そして運悪く、ちょうどそこに課長が通りかかったのだ。私はこんなところを見られるなんてと嫌な予感がしたのだが、手を止めることなく床に散らばった製品を集めた。私の姿を見た課長は、何やってんだ、仕上げだとか言って自分で傷をつけてるんじゃ世話ないよな。のろまな上に邪魔までするのか。それで生産量が落ちたらどうするんだよ。責任を取るのは俺なんだぞ。といきなり怒鳴り散らした。事情を聞きもしないで自分の保身ばかり考えている課長に私はイラッとした。だがここで声を上げても何も変わらないと思い、ぐっとこらえて自分の持ち場に戻った。私のそんな様子に課長はさらに苛立ち、あんたが早くいなくなればこんな LINE なんかなくしてしまえるのにな。そう言いながら苛立ちを近くの机を蹴ってぶつけながら去っていった。この時私はこれまで会社を支えてきた製品がないがしろにされていく姿を思い悲しくなった。そして私がいなくなるとこの会社はおかしくなってしまうと感じて、効率だけを考える上司に負けてはいけないと思い直したのだった。それでも私のできることは何も変わらず、毎日出来上がった製品の仕上げとチェックをコツコツとこなすのみ、ひたすら品質を落とさないことだけを意識して作業していた。そんなある日、私の部署に社長が訪れた。めったに現場へは来ることがなかったため、課長は大慌て。社長、本日はどうされましたか？いつもの大威張りな姿とは打って変わり、腰をこれでもかと低くして社長を下から覗き込むように伺いを立てる。皆さん、いつもありがとう。大変な職場だろうが、この部署は創業当時からある我が社の軸になっているところだ。昔と変わらず品質を落とさずに、しかもさらに生産量を増やしているという現場を見てみたいと思って視察だな。社長の激励に調子を良くした課長は、そうでしたか、そうでしたか。私が行った生産ラインの抜本的な改革によって生産量増加を実現いたしました。社員たちも数字を見るようになってモチベーションが上がっています。ここぞとばかりにアピールに勤しむ課長だったが、
その社長は課長の話など全く聞いていないようで、工場内の視察を続けていた。量もいいが、うちの製品の要は品質の良さだからな。機械ばかりに頼らず、最後はやはり人の手で触って確かめる。お客様も人だからね。そこはずれないように頼むよ。その言葉を聞いてギクッとした課長だったが、もちろんですよ。私が責任を持って管理しています。最後の仕上げは健一さんにお任せしています。確かな仕事をしてくれるので助かってますよ。私は課長と目を合わせたが、余計なことは言うなよと言わんばかりの視線を返された。社長は課長の言葉に機嫌を良くして、それはいいな。それでこそ品質が守られるのだ。でもあまり負担をかけないようにしてくれよ。我が社で一番大事な社員なんだからな。課長は社長の言っている言葉の意味がわからない様子だった。普段の私への態度を思えばわかるはずもないが。これからもその調子で頑張ってくれ。社長はそう言って上機嫌で部屋を後にした。社長が出て行った途端に課長ははぁと長いため息を漏らし、そして私の方を睨みつけた。何が我が社で一番大事な社員なんだよ。一番不要なの間違いだろ。社長は現場のことを全く分かっていない。もっと生産量を上げられるのに、そうすれば俺は大出世だな。明日からロット増やすぞ。全員気合い入れてやれよ。課長の決定に抵抗しようという部下はいなかった。その次の日から稼働量が増えた工場には、せわしなく走り回る社員の姿があった。もっとだ、無駄が多いぞ。まだまだペース上げるぞ。どんどん葉っぱをかける課長だったが、ラインはすでにパンク寸前。それでも私はペースを乱さず、積み上げられていく製品を一つ一つ丁寧に磨き上げていった。おいじい、分かってんのか？早く流せよ。せっかくペース上げてんのに、あんたで止まってたら何の意味もないじゃないか。そんな意味のない作業、さっさと終わらせろよ。すごい剣幕でまくし立てられたが、私はそれを無視して黙々と作業を続けた。ちょうどその時、終業のチャイムが鳴り、私は顔を上げた。今日はこれで失礼します。定時の時刻を迎えた私は、課長に一言声をかけて帰る支度をし始めた。まだみんな働いてるだろうが、仕事も残ってるじゃないか。いいよな、じいさんは。何も期待されてないから、すぐ帰れるもんな。罵声を浴びながらも、私はそれに反応することなく、身の回りを片付け、会社を後にした。私は帰る道すがら考えていた。確かに課長の言うように、その時代に合ったやり方がある。私がいない方が、もしかしたらもっとうまくいくのかもしれない。それにもう年だ。この調子で続けていくのは難しい。と独り言を言いながら、明日課長に話をしようと決心したのだった。次の日、朝出勤と同時に課長に声をかけた。朝からじいさんの顔見ると辛気臭くなるな。なんだよ話って。私としても朝から課長の嫌味を聞くのはごめんだ。そう思ったが、あえて口には出さず、一呼吸置いて話をした。考えていたんですが、もうついていけないのでやめさせていただこうかと思いまして。私の話に課長はニヤッと笑って、やっとかよ。早速社長に報告だ。今日は宴会だな。と言うと、嬉しさのあまりスキップしながら部屋を出て行った。するとしばらくして課長は社長と一緒に戻ってきた。社長は慌てた様子で私に、兄さん、なぜ辞めるの？兄さん、誰が？社長からの思ってもみなかった言葉に唖然とする課長。社長の一言は課長だけでなく周囲の社員全員を驚かせたのだった。私は唖然とする周りを無視して、ああ、わざわざ来てくれなくてもよかったのに、ちょっともう私の役目は終わりかなと感じたのでな。と社長だけに向かって言った。すると、何言ってんだよ。父さんから引き継いだ時に約束しただろう。
社長も横で動揺している課長を無視して話を続けている。ちょっと待ってくださいよ。お兄さんってどういうことですか？健一さんとどういう関係なんですか？課長は我慢しきれず社長の言葉を遮って聞いた。健一兄さんは実の兄だ。先代社長、今の会長は私たちの父だ。なんだ、知らなかったのか？当たり前だろうと言った様子で社長が答えた。課長はそんなことがありえるのかとまだ半信半疑の様子だったが、社長の様子から嘘をついているようには見えなかったようだ。次第に顔はさーっと血の気が引いた様子になった。兄さん、私たちはお父さんから引き継いだ時、私が社長になる代わりに兄さんが現場で会社のクオリティを守るって約束したじゃないか。そうでないと本来は兄さんが社長になる予定だったじゃないか。確かにその話はした。だがすでに会社は新しい方向へと向かっている。私たちが考えるのは固執した古い考えではなく、時代に合わせた政策だと思った。生産量が増えたことかい？だから先日視察に来たじゃないか。私が言ったのは生産量も大事だが、会社の肝は製品の質だと伝えるためだ。私はそう言わなかったか？社長が課長の方を向いて言った。課長はまだ現状を把握できておらず、急に話を振られて動揺しているようだった。おっしゃる通りです。しかし生産量が増えていたのを喜んでいらっしゃったので、そこを求めていらっしゃると思っていました。やはりか。兄さん一人で仕上げを担当していると聞いて心配していたんだ。兄さんが仕上げをするのは大賛成だ。これほどの適任者はいないからね。ただし負担はかけないようにとも言ったはずだが、そのバランスを取るのが君の役目じゃないのか。社長からの直接の指摘に課長には言い返す言葉はなかった。今までに見たことのないほど小さくなってうつむいていた。とにかく兄さんを辞めさせる気は毛頭ない。むしろ経営の方に入ってほしいくらいなんだよ。社員たちに兄さんの職人としての価値観を伝えてほしいと思っている。どうかな。社長の言葉を聞いて私は、しかしこのままだと体が持たんと言うと、社長がこのラインを任せている課長さんはどうかな。私としては兄さんの技術を伝えてほしいんだが。はい、そのようにいたします。まさか社長のお兄様とは知らず、これまでのご無礼お許しください。頭を思いっきり下げて課長が私と社長に大声で叫んだ。その滑稽な姿に吹き出してしまいそうになったが、社長、課長ほど仕事熱心な人はいないよ。ここまで生産を増やしていけたのは彼の功績なんだ。もったいないお言葉です。と頭を下げたまま課長は言った。しかし方針と異なる行動を取られるとこのままにしておくわけには。課長が顔を上げないのをいいことに、社長はニヤッと笑って私を見ながら言った。いえ、クオリティを第一優先に、健一さんのご指導のもと、若い社員たちに技術を伝えていただけるよう配置の変更を。そうは言っても生産量が減ってしまうのもな。社長のにやけが止まらない。承知しました。どちらも優先ということですね。少しお時間いただけるとすぐに実行できますので、もちろん健一さんの負担にはならないように。でもクオリティは落としませんので。課長は自分でも何を言っているのかわからないほどパニックになっていた。私はその様子を見てつい笑ってしまった。社長、意地悪しすぎだ。課長がかわいそうじゃないか。私なら大丈夫だよ。もうやめるなんて言わないよ。一緒に守っていこう。すまんすまん。確かにこれほど仕事熱心な社員もなかなかいないようだ。これからもよろしく頼むよ。兄さんもこれからは現場から離れて指導に舵を切ってくれ。課長はここまで聞いてようやく顔を上げた。ありがとうございます。この先精一杯やらせていただきます。健一さん、ご指導よろしくお願いいたします。急にそんな態度を取られても戸惑うが、ひとまず解決したようで一安心といったところだ。それから私は部署問わず社員たちの指導をするようになり、新人が入社した時の登竜門として私の部下になるというのが恒例になった。
おかげで仕事に誇りを持った社員たちが徐々に浸透していったおかげで、社員から募った意見で新たに誕生した製品が大当たりした。課長はまだ同じ部署にはいるが、社長直々に任されたとあってか、やる気に満ちた様子で、これまで以上に気合を入れて働いていた。変わったことといえば、たくさん作るということに質を伴ってというのが加わったこと。私と目が合えば、まるで怒られる直前の猫のように急に肩を丸めて私の様子を伺うことだった。私はもう気にしていないと何度言っても聞かないので、意地悪でたまに昔話として罵声を浴びせられていた話をする。すると若い社員は大笑い。課長本人はより小さくなるので余計面白さが増すのだ。居心地が悪いかと私が聞くと、めっそうもありません。あの時はどうかしていました。課長はおどおどしながら答えるのだった。そんなやりとりを若手に見せて楽しんでいる。やりすぎは良くないのでごく稀にだが、このことは結果的に会社が変わるきっかけになってよかったと思う。やはり弟に社長をお願いしてつくづくよかった。